でもそのおじいさん、バスが来たらモヤティを置いてさっさと行っちゃったんだよ。そりゃバス停でバスを待ってたんだから。結局お話できたことといえばモヤティの名前だけだよ。もっといろいろお話ししたかったな。次に会う時はきっと名前を呼んでもらえるよ。メジャーなゆるキャラへの第一歩として素晴らしいじゃないか。モヤッチーって。ん？モヤッチーって言われたよ。ああ、ご年配の方にはちょっと難しいかな。モヤ、頑張って説明したよ。 T シャツの T です、 T ですって。そしたら、ああ、T 飲みたいのかいって。おじいさん、自動販売機で紅茶を買ってくれた。ああ、それで。それはそれとして紅茶いただいて、気を取り直してティッシュ、ティッシュのティーですって言い直したの。そしたら、ちり紙かいって。ちり紙与えられて、嘘じゃないよって頑張って説明して。思ったよりたくさん話せたんだね。最終的にはモヤッティの毛皮はペットボトルの再利用って話になってた。日本語同士で話しててどうしてそこまでねじれるんだ。ゆるキャラらしいコミュニケーション、略してゆるコミュニケーションって難しいね。いや、多分そのおじいさんは全部分かってて一緒に遊んでくれたんだよ。そうかな。そうだよ。そうかな。そうだよ。だって普通に T 言えてるし。